私がもし主人公だったら RPG 一択なんですよ。はいはいはい。魔王に支配されててっていう感じの世界を冒険したいなって思うのよ。そうなってくるともうハニは敵サイドよ。まあそうなるよな。そう。魔王なのかどうかは分かんないけど、いや魔王は多分ね、はい、コンプルーさんかな。でもなんかそこで部下っていうよりかはなんか対等な立場でハニも一緒に世界を支配するぞみたいな感じで二人で世界征服を目指す魔王、そして犬勇者パーティーみたいな感じ。さとみちゃんは図書館とかにいそうな感じだから、いろいろ冒険のヒントとか、ここに財宝が眠ってますとか、そういうのをいつ行っても先回りして全部読んでて、すべてのヒントを握ってる人で、実は魔王側のスパイみたいな。私忠実なる魔王様のしもべなので。